きいですね。大きいです大きいです。だからそんなにグーじゃないんで、もうすぐ食べるから、もう力入れんでもいいぐらいなんで。力入れんでいいぐらいの。もうすぐ10時なんか食べてもらうんで、本当に硬くなっちゃうんで、粉は極力少なくしてもらってます。